最近悪夢をね結構見るんですよ。なんで？え、悪夢 見ません？見ないですか？いや、この前見た悪夢は前にるいちゃんに言ったかもだけど、うん、はい、その雪山に一人いて、うん、なぜか後ろからでっかい扇風機があって、うん、その粉雪を浴びせられる怖い夢は見たよそれが最後の悪夢かな。それが最後の悪夢か。最近ね、なんか悪夢をねめちゃくちゃ見るんですよね。どんな？最近眠りが浅いからなのか めちゃくちゃ見るようになって、その夢が、うん、まずあのなんかソロライブをやった、ソロライブが実現してて、うん、で開幕した瞬間にも誰一人いないみたいな。最悪すぎる。それ絶対ありえないからそう確かにね、絶対ありえないです。あの開演してるってことはお客さんが入ったっていうことで、うん、ね、中止、本当はねお客さん入らなかったら中止するから、うんうんうん、入ってるはずなんだけど誰もいなくてで、なんか私の大好きなマネちゃんも、うん、なんか帰っちゃうみたいな。でそういう悪夢なんだ。お化けとかじゃなくてなんかこうそういう感じね。悪夢を見た後に、うん、普通だったら悪夢見た後ってあんまりこう夢とか見ないじゃないですか。私は悪夢見て連続で悪夢見るみたいなことってあんまないんですけど、うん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 、その後になんか配信で、うん、なんか事故って配信でなんかいろんなちょっと事故りまして、うん、でなんかすごいなんか事故ったのがなんか話題になっちゃうみたいな、うん、なるほどね。その事故はどういう事故だったの？どういう事故か、うん、どういう事故か、とりあえず事故ったみたいな。そう、とりあえず事故ったみたいな。はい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 。とりあえずなんかあんまこう映しちゃいけないものを映しちゃったみたいな。なんだろう、尻でも映っちゃったんかな、ルイちゃんの尻は結構映してるな。あ、そうかどう頑張っても尻しか映んない、画角でしか配信できないみたいな。違う違う違う、なんで尻ない違うか。ぽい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 。このさ、最近なんか夢見ました。あ、なんですか？夢見ない。あのさ、うん、いやいや、ちょっと待って